放送席、放送席、そしてペーペードームにお集まりのファンの皆さん、ヒーローインタビューです。まずは当のヒーロー、今シーズン初登板で初勝利、東浜尚投手、ナイスピッチングでした。ありがとうございます。完璧な立ち上がりからの7回2失点でした。まずは今日の投球振り返っていかがですか。初回から、飛ばしていこうという思いで、マウンドに立ってましたし、味方が先制をしてくれて、中押ししてくれて、そういった中で投げさせてもらえたので、ホームラン打たれたことはもちろん反省しなきゃいけないですけど、なんとかゲームを作れて、よかったと思います。オープン戦最後の登板の後は腹をくくってという言葉もありました。この2022年シーズンの開幕はどのような思いで迎えたんでしょうか。去年、悔しい思いをして、チームとしても個人としても本当に、悔しさを持って、過ごしてきたこのシーズンだったので、その思いというのをね、この初戦にぶつけていきたいなという思いで今日マウンドに上がりました。その思いを今シーズンはこれだけ多くのホークスファンが見守ってくれます。そのお立ち台からの景色はいかがですか。本当にたくさんのファンの方が球場に来ていただいて、しばらくない、光景だなので、今日は皆さんのおかげでアドレナリンも出ましたし、皆さんのおかげで勝てたと思います。また同郷の又吉投手がペーペードーム初登板、バトンをつなぎました。そのピッチングはどのような思いで見守っていたんでしょうか。いやもう本当に頼もしいなという一言です。はい。それでは最後に、まだ開幕したばかりではありますが2連勝、今シーズンの意気込み、そして会場に足を運んでくれたファンの皆さんへのメッセージをお願いします。いやこのカード連勝できました。明日の試合も、あるので、そこに勝てるように、皆様の声援をよろしくお願いします。今日はありがとうございました。まずは当のヒーロー、東浜尚投手でした。ありがとうございました。続いて打のヒーロー、先制ホームランにタイムリー、栗原陵矢選手です。ナイスバッティングでした。ありがとうございます。まずは2回の打席から振り返りたいと思いますが、古川投手の代わり花叩きまして、今シーズン初ヒットが先制ホームランになりました。振り返っていかがでしょう。はい、なおさんに何とか先に、援護点をという気持ちで打席に入りましたし、最高の結果になってよかったです。そして5回の第3打席のタイムリーは必死に走りましたね。はい、走りました。あの打席はどのような思いで打席に入ったんですか。去年朝日スーパードライさんをいただけたので、今年もなんとか1年分のビールを勝ち取るんだという気持ちで打席に入りました。そして今その場所に立っています。今の思いはいかがでしょうか。酔っ払いたいなと思います。また今シーズンは副キャプテンとご自身でも発言をしながら取り組んできました。そのあたりはどのような思いがあるんでしょうか。球団の方にちっちゃくてもいいので、Cマークをつけてくれないかと頼んでるんですけど、なかなかその許可が下りないので、自分自身の自覚として副キャプテンをやっていきたいなと思いますし、チームを少しでも引っ張っていけるようにと思ってます。その勢いもあってチームは開幕2連勝です。まず明日、そして長いシーズンに向けて意気込みとファンへのメッセージをお願いします。本当にたくさんのお客さんの声援が、届いてますし、明日勝って開幕3連勝していい勢いでビジターに行きたいと思います。また明日応援よろしくお願いします。
ありがとうございます。本日のヒーロー東山直投手、そして栗原陵矢選手でした。放送席お返しします。今日のヒーローは投打の2人ということになったんですが、まずはしかし東山投手が7回をしっかりゲームを作ってというゲームで、まあ、過去のデータを見ましても非常にファイターズ戦には相性がいいというね、はい、そのデータ通りのそんなピッチングになりましたね。そうですね、本当に丁寧に丁寧に、はい、ゲームを作ってくれましたよね。そうですね、まあ、本当にこう松田さんもおっしゃいましたがゴロアウトが多かった、はい、まあ、本当こう持ち味が出たそんなピッチングでもありましたね、はい、やっぱり東山投手の、ね、うん、特徴というのはしっかりコースに低め、はい、低め投げていく、まあ、それがバッターとしてはゴロになりやすいので、うん、まあ、それが今日はもう11個もあるというのは本当にいいピッチングだったと思いますね。そうですね、はい、まあ、去年はその開幕を、ね、一軍で迎えることができなかった悔しさが当然あったわけで、はい、まあ、その中でね、最初のピッチングでまず1勝できた、これはね、いいスタートになりましたね。はい。